夏も終わりですね。そういう曲やろうかと思いましたけどやめます。せっかくね、なんかね、楽しげな雰囲気なんで、ちょっと明るい曲にしようかなと思いました。ね、寂しい曲、ね、ばっかりだとね、せっかくのお祭りでございますからね。渋谷和音祭、ようこそお越しいただきました。よっ、ありがとうございます。ではちょっとね、さっきみたいな、ね、暗い曲ばっかり歌ってるんですけどもね、そのね、さっきのアルバムも今社の東の旅というアルバムをね、そのお客様、いつも来てくださるお客様にそのリクエストを募ったんですよ。どんな曲がいいですかって言ってね、そしたらね、暗い曲ばっかりになっちゃったんです。でも一曲ぐらいこういう明るい曲もあるんだよということをちょっと皆様に、覚えていただければありがたいなと思っております。それでは聴いてください。守りたいもの。ほんの小さな出来事さえ二人で笑える、そんな幸せなんて僕にはないと思ってた。余計な言葉を紡ぐたびに本当から離れて、何が大切なのか見えなくなっていた。守りたいものがここにはある。愛する君へと捧げよう。フィナーレを求めるのではなく、柔らかな時を過ごしたい。これから同じ時を感じてたい。知らずに人を傷つけて、鏡の中の人さげすみけれども許せそう。つまりはこれが僕の生き方。浮世に時を過ごすけど、周りに散してたどり着いた場所、意外と近くに現れた場所。時を過ごしたい。つまりはこれが僕の生き方。不器用に時を過ごすけど、回り道してたどり着いた場所、意外と近くにあった場所。これから同じ時を感じてたい。 Yeah. Hey!
ララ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 ラ素晴らしい。ありがとうございます。 3, 4 ララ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 ラ